はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。5時半を回りました。5月はですね、12日の日曜日でございます。さて、これはですね、5月11日昨日ですねに文春オンラインに出ていた記事です。小室圭さん&眞子さん、NY ニューヨークですね。で、食事はコリアタウンの分けとはというタイトルでしてですね、マンハッタンからですね、こう引っ越されたという話でですね、なんかプール付きのセキュリティ万全のですねコンドミニアムやマンションですね、1時間ぐらいのところにこう行かれたという話がですね、ここのところ伝えられてるんですけどもですね、その最近のご様子ということをですね、かかって書いてあるんですけどもですね、この小室圭さんがですね、こう日本企業に対して営業の電話をかけまくっているという話なんですね。それだけではない、ここへ来て圭さんは積極的に人脈を広げようとしているようなのだ。今年に入ってから日系大手商社の関係者の間で法務担当者のもとに圭さんから直接営業電話がかかってきたとの話は飛び交っています。かっこ日系商社関係者、そうなん、ニューヨーク州弁護士で、米国で勤務経験がある笹沼譲弁護士が解説すると。日本でもそうですが、米国の大手事務所のパートナー弁護士を目指すなら自ら仕事を取ってくる営業力が求められます。ただ大手企業の新規案件獲得は極めて難しく、成り立ての弁護士が取り組むことではない。私の周囲で営業に取り組んでいたのは早くて4年目、通常は6年目前後から前後が多かったと思います。つまりある程度ですね、弁護士って資格を取っただけではなくてですね、経験を積んでですね、このこう様子が分からなければですね、営業したってちんぷんかんぷんになるわけなんですね。だからキャリアを積んでからというんですけども、 K さんまだ2年目ちゃいましたっけ。23年2月に弁護士登録をしたばかりです。そうですね、だから2年目ですね。の K さんは現在はアソシエイトだが、早くもパートナーへの出世を狙っているのか、ある米放送関係者は推察する。営業を始めたのなら日本には帰らず米国で弁護士として身を立てる決意を固めたということでしょう。試験に落ちたことが広く知られている以上、他の事務所への転職も難しい。なりふり構う余裕はないという。試験に2回落ちたら転職できひんの。アメリカの弁護士資格って何と言いましょうかね、そんなに難しくないんですよね。3年ぐらい前にこう K さんがこう試験に落ちてる時にもう話題になりました。その時調べたんですけどもですね、ニューヨーク州の弁護士の数というのはですね、人口比率にするとですね、日本にいる宅建士の数と同じなんですね。だからといってですね、宅建の試験とですね、ニューヨークの弁護士試験の難易度が同じとは言いません。同じとは言いませんけどもですね、なんて言いますかね、努力すれば受かるというレベルなんでしょうね、きっと。せやお前取ってこいとか言われても嫌ですよ、そんな。だいたい英語できへんもん。努力すれば受かるというレベルで、よくですね、日本のね、司法試験のですね、塾みたいなのあるんですね。でそこで言われていることはですね、日本は難しいからですね、アメリカ行って取ったらどうやというふうに言われるらしいですね。もちろん英語というハードルはあるんですけどですね、そこをクリアしたらですね、向こうの弁護士試験はそんなに難しくないということらしいですね。でそれを2回落ちたということは、大したことないやんというふうに向こうでは思われてるんでしょうかね。今年1月、ニューヨークの非営利団体ジャパンソサエティの新年会に K さんが上司の女性とともに出席、企業関係者と交流し、ね、名刺を配っていたのです。かっこ同団体関係者、ジャパンソサエティにですね、 K さんが現れたと。で上司の女性というのはですね、弁護士なんでしょうけども、この女性は日系人か日本人でなければ単にですね、 K さんのマネージャーとしてついていたわけですね。
それで何かですね仕事の話があってですね K さんがうまく答えられなかったらこの人が答えるということなんでしょうね。ジャパンソサイティとはどんな団体なのか。ニューヨークで日米間交流を目的に設立され100年以上の歴史があり現在の天皇皇后をはじめ皇族方が式典に出席されたこともある。現在の名誉理事はニューヨーク総領事で秋篠宮の信任が厚いとされる森幹夫氏がついているが理事には三菱商事の現地法人の社長をはじめ日系大企業の幹部が名を連ねます。つまり向こうの日本の上流社会ということですね。あんまり目立ちませんけども日本にも厳然とした上流社会がございましてですね、彼らは彼らで固まってるんです。ただ日本はねもう旧家族っていうのがですねいるけどもですねそんなに目立っていませんからですねどうでしょうね、こう大企業のですねトップとかになるとですねそういうところに入りやすくなりますね。トップクラスになると入りやすくなります。あとは役人のキャリアの役人とかでこう順調に出世しているような人はそういうところに入りやすくなりますね。まあ入会資格は決まってるわけではないんでね、爵位がなかったらあかんと、旧爵位がなかったらあかんとかいうわけでもないんでですね、ありますけどね、いろいろとですね、はい、向こうでもちゃんと作ってるわけなんですね。日本人固まりますからね。今年から同団体の企業役員に加わったという LS。LS ってこの、こういう、K さんのあれですかね、事務所ですかね。K さんが出席したのはごく限られたメンバーしか出席できないパーティーだったという。営業のため露出を増やす K さん、かたや極めて静かな生活を送っているのが真子さんだ。その近況をにゃおにゃと書いてあって、まあ真子さんはええわという感じですね。要は K さん積極的にですね営業してですね事務所の中でのですね地位を上げようとしている感じがしますね。まあそれはそれで悪くないんですけども、まあ日本人であればね K さんから電話がかかってきたら出るでしょうしですね、まあ仕事をしてくれるんであればですね頼りになるパートナーというか頼りになる弁護士であれば使ってみたいとは思うでしょうけども、大企業っていうのは大体こう向こうでもしがらみがありまして、向こうのですねお世話になってる法律事務所があるわけなんですね。だからそこから K さんの事務所に付け替えるというようなことまではですね、なかなか難しいんじゃないかなと。新たに進出した企業がですね、K さんの事務所に頼むということはあり得るかもしれません。ただし、K さんまだ1年ちょいのキャリアしかないでしょう。大丈夫かなという気はするんですけどね。彼はですね学生の時からすでにですね眞子さんとお付き合いをして、秋篠宮邸に出入りをしてたようなんですけどもですね、ICU か ICU を卒業してすぐはですね、三菱 UFJ に勤めたんですよ。勤務先は配属先はなんと本店いきなり本店ですよ。若い入りたての人ってねどんな東大出ててもね全部最初はどさまりなんですよ。地方に行ってですね一般のお客さんを相手するわけです。大体三菱 UFJ であればですね支店に配属されてですね東大出てやったら東京あたりなんですけど、そうでなかったら地方なんですね。それでですねその融資担当をやるわけですよ。要は地元の社長どもと付き合うわけですよ。でもそういうわけにいかんからですね本店の企画部かなんかに入ったらしいですけど、まあその時の仕事ぶりをですねちらっと聞いたことがあるんですけど、大丈夫かなという感じはしますけどね。なんせ、その弁護士はですねよほど腕が良ければですね仕事は向こうから来るようですけども、普通のですね手腕であればですね営業力がものを言うのではないかなと思います。大丈夫かしらというか顔だけでね仕事取れるのは最初のせいで5年か10年でしょう。あとはご本人のですねこう人間的魅力が大きいんではないかなと。
弁護士としてよほどね、あの腕が立てば話は別ですけど、なんかそんな風に見えませんからね、あの人見てて。2回も試験落ちてんねんもん、みたいな。まあ、試験と実務は関係ないとは思うんですけどね。はい。まあ、とりあえずですね、この文春オンライン、1ページ目貼っておきますんでですね、確認されたい方は行ってみてください。はい、皆さんどうもありがとうございました。